さあ、今週も始まりました遊戯王デュエル対戦。まずはじゃねえ、まずはじゃねえ、ん、なんか混じってるぞ、エクストラデッキのカードは。はい、こういうこともね、なしにしましょう。ジャックナイツ VS シャドール。ジャックナイツ側が、もう高校取りたいデッキですし、シャドール側も高校取りたいデッキなんですよね。お互いにハンドがまずというより、高校ハンドやな。さあ、先行は、シャドール。おお、ジャックナイツの記憶発動。生物の記憶を発動できればジャックナイツモンスター1体を特殊召喚します。ただし、この豪華を使ってからジャックナイツモンスター以外は特殊召喚できません。で、エンドフェーズに手札に戻ります。デッキから、主要のバックのやつ、紫ですね。ジャックナイツを特殊召喚。で、効果発動。デッキから幸体自身を除外して。そこにベーラー。なるほど。エンドフェーズにデッキに戻って手札に戻ってしまいますからね。ここでベーラー打っても相手のターンまでは残りません。エンドフェーズに打つべきでしたかね。効果を発動するとしてどうするならば。まあまあ、ハンドに展開札があった可能性もありますから。まあさっき見えたけど。さあ、シャドール側。カードを1枚捨てて、ターンエンド。モンスターが見えない。ジャックナイツ側が、さらに効果発動し、一応手札はイーブンですね。ベーラー打ちましたからね。で、カード1枚セット。で、セット時に何か。何もなし。さあ、ジョーダックナイツ特殊召喚。そして、効果発動するのみならずダイレクトアタック。2500のダメージ。そして効果を発動。お、ベーラー。ベーラー2連か。ここでのベーラーはあんま強くないんですよね。相手ターンでも出ますからね。このジャックナイツは。さあ、開始のターン。シャドルがドロー。お、パンクロトップ即召喚。これは強い。単純に火力の点でも強い。で、攻撃。で、ジャックナイツ効果。デッキからカードを察知します。持ってくるのが。まあ、この段階だとそうですね。早急のジャックナイツを手札に加えました。しかし、モンスターはいなくなったので、ガラ空きです。ダイレクトアタック、そのまま通ります。早急のジャックナイツは、フィールド上にいる、特殊召喚されたとき、同じ相手の縦列分だけ、デッキからジャックナイツを手で買えることができます。最大3枚ですね。まあ、3枚出ることはほとんどないですが。で、カードドロー。そうなるとパンクラトップ2ですね。師匠のジャックナイツは、フィールド上に戻ってきます。おーっと、怪獣パンクラトプスをリリースして特殊召喚。そして、同じ縦列に2枚カードができてしまった。怪獣との相性が抜群ですからね、ジャックナイツは。で、早急のジャックナイツを特殊召喚。そして、カードを効果発動。その効果によって2枚までサーチできてしまうことになりますね。パンクラトプスはリリースして発動なのですが、怪獣はチェーンに乗らないので、効果発動する間もなくリリースされてしまうんですね。さあ、黄色のジャックナイツ、ほう。あれは後ろ割りのカードですね。同じ縦列の後ろ、マジックトラップカードを破壊する効果を持ちます。同じ縦列というのがね、なかなか厳しいけど。ただ、この効果はね、ターン制限がついていないので、ある効果カードによって位置を入れ替えたりすると、一旦に何回でも使えるという効果を持ちますな。さて、ガメシールの攻撃力が2200なので、死傷で攻撃を可能です。うおーっと、幻獣使用通常召喚、効果発動。同じ数までトークンを生み出すことができます。失礼。さあ
トークンを墓地に送り、リリースして、リンクスパイダー。そしてトークンと幻獣士で、リンク2のモンスターを特殊召喚。トロイメアフェニックス用のセキュリティドローンで効果発動ガメシールを手札に。これはうまい。そして相手フィールド上には伏せカードが1枚だけ。しかしここはトロイメアフェニックスでもよかったかもしれませんね。伏せカード次第ですが。さあこの状況、バレルソードドラゴンがもし通ればワンターンキルが確定しますね。3000と2500なので。この状況でのワンターンキルが確定しますが、どう出るか。さあリンク4、バレルソードドラゴン。さあ何もなければワンターンキルが確定します。そしてオーガ、なるほど、オーガのジャックナイツならば伏せカード破壊できますから。で破壊、破壊の示者、なるほど。でセキュリティドラゴンを除外しますが、もうこれは8000がもういってますね、余裕でいってますね。なので勝利、1戦目はジャックナイツ勝利。やはり融合ができないとシャドウルは相性が悪い。さあ2戦目、シャドウル側が相変わらず攻防を取りました。おっと、記憶をしっかり握っているウララー。今回はウララが出ました。唯一の初動カードですからね、記憶は。ジャックナイツもね、シャドウル側も相手モンスターがいないとなかなか難しいのですが、おっと、裏側守備表示でセット、そしてカード2枚セット、ターンエンド。さあ相手フィールド上にモンスターが出た。パンクロデプス特殊召喚、なるほど、先ほどのやり返しです。簡単。おっと、幻獣士、おう、増殖するぜ。何もなかった。さあ増殖する G がなければワンターンキルまで動けてたのですが、さてパンクラドプスでダイレクトアタック、あ、ダイレクトじゃない、裏趣味に攻撃。しかしエルシャドールフュージョン発動。おっと、手札の、フィールドのボルトヘッジホック、ヘッジホックとファルコンを素材にエルシャドールミドラーシを特殊召喚。おっと、ヘッジホック効果には、あ、違いますね、ヘッジホック2体ですか。なるその効果はうらら打たれましたが、エルシャドウフュージョンを回収、ミドラッシュの効果で回収。さて幻獣士とトークンでダイレクトアタック。トークンは何気に攻撃力ありますからね。ファルコンの効果はファルコンじゃないのかな、あれは。まあファルコンの効果使ってもどうせあれですよね、無理でしたけど、どうせ生きてはいられなかったでしょうが、いや、どうだろうな。さあ開始のターン、エルシャドールフュージョンは速攻魔法ですが、シャドールフュージョン違ってデッキ用ができませんからね。ドミニオクドズボ、おお、強い。あ、なるほど、これで使わなかったのか。さあカードを2枚ドローしました。パンクラトプスがそう考えると強いですね。さあ愚かな埋葬でヘッジホックを墓地に送り、ヘッジホック効果、先ほどうらら打ちましたからないですね。でビーストを手札に、でパンクラトプスを駆使召喚、やられたらやり返す、倍返しにはならないけど。さあ、ヘッジホックを通常召喚、まあ攻撃力はトークンを上回ってますからね。そしてパンクラトプスでトークン、お互いに膠着状態ですね。そしてパンクラトプスで伏せカード、おお、指名者。指名者の効果でうららを除外、まあ特に持っていてもしょうがないですよね。さあバトルフェーズ中、エルシャドールフュージョン、ビーストとヘッジホックを融合、ミドラーシでビースト効果ワンドロー、
そして攻撃で幻獣士、そして空になりました。それでダウンエンド。ああおお、アメシエルさん。おっと、幻獣士にメラ、これは強い。これは強い。一番打ちたいところで、しかしビーストのドローベーラーですか、これは強いな。ガメシエルがこうなると強いぞ。さあターンエンド、ドローフェイズドローで、おーっとシャドールリザードを通常召喚し2体で攻撃。あれでもこれはでリザードで攻撃し、手札エルシャドールフュージョンだから通ればですね、アノマリリスを出せば。なーと見事、素晴らしい、綺麗なシャドールの見本のような勝ち方でした。2戦目はシャドールの勝利。いやー綺麗、全部のハンド使い切って勝ちましたね。さあ3戦目、当然ジャックナイツは高校を取ります。アウトルマだよな。カードをセット、シャドル側で伏せカードをセットし、ターンエンド。そうカードセットで、セット時に、おーっと増殖する G、わお、墓の指名者、本当に指名者は狂ってるぜ。おっと、早急の弱体質、特殊ガン、そしてカード1枚、サーチ、よーさせない超融合光属性、そして早急の弱体質は効果発動できません。なぜなら、相手フィール上の、カード参照できないからです。で、リザードの効果とネフィリの効果ですが、ドラゴンの効果を、落としたドラゴンの効果を指名者で除外して無効。そして、ネフィリの効果でシャドルフュージョンを落としましたね。おー、インスタントフュージョン。サウザンダイズサクリファイスを特殊召喚。で、サクリファイス効果でネフィリも吸収。まあでもネフィリは墓地に送られたら墓地のシャドルフュージョンを回収できるので。他のものと違って効果で墓地に送られても墓地に送られたら発動なんですよね。で、使用のジャックナイツを特殊召喚。で、使用のジャックナイツ効果。除外してデッキから、あれはあれですね、反復横跳び用ですね、コンペキのジャックナイツを特殊、手札に加えます。でコンペキのジャックナイツを特殊召喚。このターンのエンドフェーズでサーザンダイスサクリファイスは墓地に送られてしまいますが、リンクリボーにならないと。しかしリンクリボーになってしまうと墓地のシャドルフュージョンを回収されてしまうので、あえてここはならずに破壊されてネフィリムをのシャドルフュージョンを外させるというやり方もありますね。おっと、それはさせない、リンクリボーに変化しました。このターン内でワンターンキルが可能なんでしょうかね。おっと、リンクリボーの特殊召喚時に手札のファンタズメインの効果、リンクモンスターが特殊召喚された時にデッキからカードドロー、リンクモンスター数かプラス1枚ドローし、それプラス1枚をリンクモンスターの数だけデッキに戻します。手札入れ替えですね。で、セイブズの記憶、まあ、ネフィリの効果でシャドルフュージョンを回収します。セイブズの記憶の効果でデッキから、あ、赤色、赤色はモンスター破壊ですね。ただモンスター破壊を使ってしまうとファンタズメイの効果が発動されてしまいますから、使うかどうかなんですか。おっと、使わなかった。おー、聖魂のジャックナイス。このカードは強いですよ。フィールドにカードがないときに対象にならない、そういう効果を持ちます。さあシャドールフュージョンを発動、デッキからリザードとあれは屋敷わらしを送り、シェキナーガを特殊召喚、守備力3000。しかし聖魂のジャックナイツは同じ縦列にカードが存在しないとダイレクトアタックができるので、このままだとガンガン削られていってしまいます。
さあリザード効果でファルコンを墓地、グリーファルコンを自己蘇生で、愚かな埋葬効果、シャドルビース、シャドルドラゴン、シャドルビーストを墓地に送り1枚ドロー。うーむ、なかなか厳しい。おっと、ああ失礼、ちょっと飛んでしまったようです。まあいずれにせよあれですね、突破できていません、聖魂の弱ナイツで。モンスターをセットし、ダイレクトアタックが成功したままですね、聖魂の弱ナイツが。しかし突破手段が難しい。超融合が一番簡単なんですけどね。このまま師匠のジャックナイツでアドを取られていくだけになるのか。シェキナーガは特殊召喚されたモンスターが効果を発動した時にシャドルカードを捨てることで破壊という効果を持っていますが、成功のジャックナイツの効果は永続効果なのでチェーンに乗りません。なので効果を無効にできない。ですからダイレクトアタックをどんどんガンガン可能にしてしまう。まあ伏せカードを置けばそれでいいんですけれども、しかし伏せカードを置いてしまうとジャックナイツの効果が通ってしまうというね。さあ裏趣味に攻撃、シャドールリザードの効果、表側のモンスターを割ります。師匠のジャックナイツを破壊。まあダメージステップなので師匠のジャックナイツは効果発動できません。それでもやはり厳しいな。ダイレクトアタックがどんどん可能になってしまう。伏せカードをそこに置けばダイレクトアタックは不可能になりますが。お、シャドルビースト、お、3体お、墓地に送り、リンク召喚ですか、これは。しかしリンク3で何かいたでしょうか。しょうがないぞ。トロイメアユニコーンの場合は無理ですからね。いや、トロイメアユニコーンは対象にできないから意味ないですね。まあ場を開けたかったっていうのもあるかもしれません。でシャドールフュージョンを回収し、シャドールフュージョン、なるほど、リンク先が欲しかったのとシャドールフュージョンが欲しかった。しかしシャドールフュージョンでネフィリムを出したとしても成功は超えられません。なぜなら対象にできないだけではなく効果でも破壊されないからですね。成功はネフィリムの効果で破壊する、ダメージステップに効果で破壊する効果も無効にします。2800ですから戦闘破壊もできない。こう、そうなんです、これがシャドールの最大の弱点、火力確保が難しい。まあ、僕もシャドールを使っていた頃なんですが、コズモと出会った時ダークシミターと出会って永遠に突破できなくて悩んだ気がします。ネフィリムが禁止だった頃です。デッキからシャドールビーストとお、パンクラトプスを墓地に送り、シェキナーガを特殊召喚ですね。しかしシェキナーガを置いたとしてもワンドローで伏せカード、要するに伏せられるカードが引けるかどうかですね。あの同じ縦列に伏せカードを引ければダイレクトアタックは阻止できます。あ、違う、ミドラーシですか、ミドラーシを特殊召喚、なるほど、ヘッジホックとビースト。さあまずヘッジホックの効果でサーチし、あ、ドローし、そしてサーチ。あとはあのカード、聖魂のジャックナイツを、まあ、除去する手段としては、そうですね、ロンギヌスとかになるんですかね。一応出すことはできますか？一応。問題は入っているのかどうかです。超融合用のカードや融合カードで占められてしまって、エクストラがパンパンなんですよね、シャドールは。だからそこまで自由枠がないんです、シャドール。かといって減らすと融合先がなくなったりする。お、カード1枚セット。いや、伏せカードがなかったー。やはり厳しかった、聖魂のジャックナイツ強い。お疲れ様でした。